もう何も考えずペルーに行きたいです、しばらく。なんすか、それ。それで僕は幸せです。ペルーに答えあるんすか、それ。あるんですよ。それはあります。なんすか、まあ、ビジョンが見えるんですよ。もうなんかこういうこと言うとなんか洗脳されてるとか言われるからですけど、ペルーに何があるんですか。いや、本当にね、僕たまたまちょっといろいろ休憩してる時、はい、休憩期間中にペルーに行って、はい、ペルーの、ね、伝統的なシャーマンがやってる儀式を受けたんですよ、はいはい、それで人生変わったんですよ。へー、はい、何があるんですか。そのシャーマンは儀式で何をしてくれるんですか。儀式で、はい、そのペルーの伝統的なお茶を飲むんですよ、はいはい、でそれを飲んでシャーマンのこう歌を聴くと、はい、いろんなものが見えます。何が本当なんですよ。何かがクリアになるんですか。なんか人生が変わりますね。へー、これもだから僕その件について動画出したんですよ、はい、この間ね、ちょうどこの間出したんですけど、はい、もしよかったらそれ見てください、はい、僕あれだけは人に自信を持って人生変わったって。へー、そうなんです。本当になんかインド行ったら世界観変わったみたいな人って言うじゃないですか。あ、言いますね。はいはいはい、はい、またみたいなこと思ったんですけど、はい、いや行って本当に変わりました。変わりました、はいはい、インド行ってみたいんですよね。あ、そういうのいいかもしれないですね。はいはい、インド行くと確かに世界観変わるってみんな言いますよね。インドはねすごい良かったです。僕いろんな国行った中でインド結構トップクラスに良かったですね。なんかルールが違いすぎて、僕たちが生きてきたこれまでの、人生とそのルールが違いすぎて、でなんかもうとにかく宗教ってすげえなってなるんですよ。で僕らの宗教のイメージってなんか怖いじゃないですか。はい、怖いです、怖いです。日本の宗教に怖いじゃないですか、はい、そうじゃなくてもっとなんかねアイドルみたいな感じなんですよ。アイドル宗教が推しの神みたいなのがいて、みんなそれぞれ、タクシーのうんちゃんが、推しの神のなんかこのなんかシールみたいな貼ってたりなんかするんですけど、でなんか僕一番やっぱすげえなと思ったのが、夕方のガンジス、夕方でも、はい、もっと夜になってからガンジス川沿いでなんかお祈りしてるんですけど、うん、であれ本当見事だなと思ったんですけど、このなんか5人ぐらいのお坊さんがお祈りしてるんですけど、川に向かってやるんですね、やっぱ。で川に向かってやるから、当然こう陸地の人はそのお坊さんのこの背中をまあ見ることになるんですが、はい、お坊さんの正面も見たいじゃないですか、はい、できれば、はいはいはい、っていうことで、そっから3キロぐらい離れたところから、船が出ていて、はい、3人4人乗りぐらいの船でこうやってそこまで行くんですよ。はい、じゃあそのお祈りのところまで、船で行くと、もうそこにはこの小舟がですね、もう何百艘も、いやもうもう本当に1万人ぐらいですよ、川の上に。そんなにいるんですか。で川がもう小舟でもうびっちりなるんですね。でもう身動き取れないぐらいもう川が船で埋まるんですよ、はい、で、すっごいお祈りしてて、火がボーボーなってみんなこうやってて、やってて、でこっちでは人が死んでるんですよ。なんですか、火葬場があるんですよ。火葬場ね。火葬場があって、ここでは人が焼かれていて、まあ泣いてる家族もいて、で、この亡くなったこの遺体は川に投げるんで、僕たちが今このいる川に投げるんで、でこの下になんか遺体があるわけじゃないですか、うん、でそこでお祈り見てみんなカオスでこうやってるし、次はそのこの船のもうこんな感じで船がもう密集してるもんですから、もうね4歳か5歳ぐらいのもう顔も青色に塗った子供がもう船をピョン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 って飛んできて、でこんなんかおでことかにこうなんか絵の具みたいなピュッてやって、でそこで商売してるんですよ。100円ちょうだいみたいなんで、でそれで払って、そこでそれで生きてるんですね、その子たちは。でなんかで実際このお祈りすることでこんだけの人が、つまりこれ船乗るのにお金かかってますから、はい、で船屋さんはそれでちゃんと潤ってるんですよ、はい、で子供たちもそれで食えてるんですね、はい、でお祈りの周りでは商店がいっぱい出てて、はい、ここにも人がいっぱい来てるからここで経済が回ってるんですね、はい、でこれが毎日その嵐のライブみたいなのが毎日行われてでここで経済が回ってて、宗教ベースで経済が回ってるっていう、しかもむちゃくちゃカジュアルに見た時にあれと思って、こんな
光景。はい。はい。行ってみたい。